サビニョ山は、アフリカ大地皇帯のビルンガ山地に属する、清掃火山である。山の名前となっている、サビニョワるワンダゴで、葉を意味する、イレアニオ、または、セーベアニオに由来している。その巨市場の山頂が摩耗した葉のように見えることから、地元民からは、老人の葉とも呼ばれている。アフリカ大古城の一つであるキブコ及び、ビルンガ山地の最高峰カリシンビ山の北東。 ウガンダのブニョニコの西に位置し3669メートルの山頂はウガンダ、ルワンダ及びコンゴ民主共和国の三国国境の交差点上にある。山は各国によって設立された隣接する国立公園内にあり、それぞれウガンダのムガヒンガゴリラ国立公園、ルワンダの火山国立公園、コンゴ民主共和国のビールンガ国立公園となっている。また、山の裾野は マウンテンゴリラの生息地となっている。山地内に隣接する火山の塩水系の山頂とは、対照的に大規模な侵食を受けた影響で5つのピークが形成されている。カリウムマイナスアルゴン法の測定により、高信用の104万年前と90万年前の溶岩流が発見されているが、関深夜以降に活動している形跡はない。ありがとうございます。